ようございます。ミントです。みなです。8月2日日曜日、海外テックニュースです。今朝は7本です。トップは EU AI アクトの第50条です。AI が作ったコンテンツなどに関する透明性の義務が今日から適用されます。ただし、すでに市場にある生成 AI システムの一部には12月2日までの猶予があります。表示の仕方、費用の見え方、そして責任の所在が今朝の共通点です。今日は7本、順にお伝えします。EU AI アクトの公式文書によると、第50条の透明性義務が今日8月2日から適用されます。対象はチャットボットなど人が AI と直接やり取りするもの、合成コンテンツを生成するもの、感情認識や生体分類を行うもの、そしてディープフェイクと公共的な関心事についての AI 生成テキストです。合成コンテンツの提供者には生成物を機械可読な形式でマークし、人工的に生成または加工されたものだと検出できるようにする義務があります。この規定は高リスクに分類されていないシステムやオープンソースにも適用されます。私たちが画像や動画を見るとき、どこを確認すれば AI 生成だとわかるのでしょうか？ EU は公式のラベル用アイコンを用意していますが、使用は任意です。AI 生成コンテンツに関するコードオブプラクティスは現在も策定中で、欧州委員会は適用範囲を示すガイドライン案を公表しています。ここで重要なのが猶予です。2026年5月の AI オムニバス算定合意により、8月2日より前から市場にある生成 AI システムは第50条の機械可読マーキング義務について12月2日まで猶予されます。今日の時点で全ての生成物に一斉に透かしが入る状況にはなりません。まだ分かっていないことは、実際のサービスでラベルがどう表示されるか、スクリーンショットや軽い編集の後も印が残るかです。利用者がこれから確かめる段階です。続いて AI を使う側の費用管理です。フィナンシャルタイムズの報道によると、Amazon が著者情報と商品リストを照合する作業にアンソロピックのクロード、ソネットを使ったところ、想定予算を 860% 超過し、およそ180万ドルを消費しました。超過は5ヶ月間、検知されませんでした。同じ報道では、財務監査のツールで54万1000ドル、配送速度の最適化で13万4000ドルの想定外コストも報告されています。会社で AI を使う場合、利用者は作業の途中で費用を確認できるのでしょうか？この事例が示すのは、目立たない定型作業でも処理の回数やトークン量が積み重なると予算管理が難しくなることです。一方、Amazon の広報はフィナンシャルタイムズに対し、一部の孤立した事例をつまみ食いして、それが Amazon 全体の日常であるかのように描くのは実態を反映していないと反論しています。まだ分かっていないことは再発防止策の具体的な中身です。他の部署に同種の未検知の超過が残っているかも明らかになっていません。次は研究論文の出所を確かめる難しさです。実際に論文を精査した研究者のカレブ・ロビンソン氏とアイザック・コーリー氏のブログ投稿によると、2026年夏のニューリクス WACV テラバイツワークショップに出された22本を調べた結果、15本、つまり 68% に問題が見つかりました。内容は完全に捏造された参考文献、実在する論文に架空の著者をつけた引用、明らかに LLM が生成した文章のいずれかです。指摘された論文のうち2本は参考文献の幻覚を直すことを条件に口頭発表に採択されました。論文を読む側は参考文献が本当に存在するかまで毎回調べる必要があるのでしょうか？背景としてブログではネイチャーの分析も紹介されています。2025年だけで無効な参考文献を含む AI 生成論文が数万本規模で確認され、 ICLR2026 では査読の 21% が完全に AI 生成だったとしています。引用の形式が整っていても論文名、著者、掲載先が実在するとは限らない点が読者の具体的な確認事項になります。学会の運営側から正式な回答はまだありません。まだ分かっていないことは学会全体での割合です。22本は研究者2人が個人的に調べた範囲です。続いて AI が画面の中からロボットの全身へ広がります。 Google ディープマインドの発表によると、7月30日ヒューマノイドロボット向けの新しいモデル群ジェミニロボティクス2を公開しました。全身を制御するモデル本体、推論とタスクの分担を担うジェミニロボティクス ER 2、ロボット本体で直接動くジェミニロボティクスオンデバイス2の3つです。オンデバイス2は数時間の追加学習で新しい型のロボットに適用できるとしています。家や職場で動くとき、ロボットは周囲の人への安全をどう判断するのでしょうか？これまでのモデルは机の上で行う上半身の作業が中心でした。今回は重心を意識した全身の動きに対応し、アプトロニクのヒューマノイドを使ったデモも示されています。
さらに危険な指示を拒否できるかなどを測る安全性評価用ベンチマーク FACE-IMOV アジェンティックも同時に発表されました。まだ分かっていないことは具体的な性能の数値です。モデル本体とオンデバイス版は現在アーリーアクセスのパートナー限定で一般提供の時期も決まっていません。次は AI が作る音楽と著作権をめぐる判決です。ミュンヘン地方裁判所の判決によると7月31日 AI 音楽生成サービスのスーノがゲーマの管理する楽曲6曲を記憶し再現したとして著作権の侵害が認定されました。裁判所はゲーマに対し差し止めと売上の開示を求める権利を認めました。損害賠償も認められましたが金額は今後算定されます。売上の開示は最終的な賠償額にどう関係するのでしょうか。売上の開示によって侵害と結びつく収益を確認しその額に応じて賠償額が変わる仕組みです。一方スーノ社は判決に同意しない控訴を含めあらゆる選択肢を検討すると表明しています。まだ分かっていないことは賠償の具体的な金額です。控訴された場合に上級審がどのような判断を示すかも決まっていません。続いて映像と音声を一緒に作る新しいモデルです。ミニマックス社の発表によると7月31日テキスト、画像、動画、音声を統合的に扱う動画生成モデルミニマックス H3 を公開しました。2K 解像度最大15秒 24fps の動画をセリフ、環境音、音楽を含むステレオ音声付きで同時に生成できるとしています。価格は1秒あたり 0.13 ドルです。主要な競合の 2K 出力にかかる費用の3分の1以下という価格と性能の比較もミニマックス社自身の発表です。映像と音声を同時に作ることで動画制作の手間はどこまで減るのでしょうか。映像を作った後に別の工程でセリフや音楽を合わせる作業を一つのモデル内で扱える点が特徴です。ミニマックス社はモデルの重みを数日中に公開する予定としていますがこの時点ではまだ公開されていません。まだ分かっていないことはオープンウェイト公開の正確な日付です。価格と性能の優位性についても第三者による独立した検証はまだありません。最後は AI コーディングツールの費用表示です。パーソルの担当者によると7月31日個人向けとチーム向けプランの利用状況ページと CSV 出力から金額の列を取り除きトークン数の表示に置き換えました。変更は過去のデータにも遡って適用されています。担当者はプランに含まれる利用枠を使っている場合金額表示が実際のプラン料金より高く見えて誤解を招いていたため意図的に変更したと説明しています。利用者はトークン数だけを見て日々の費用をどう見積もればよいのでしょうか。利用者からは日々の予算管理ができなくなったという反発が出ています。今回の変更でわかるのは実際に請求される料金と各リクエストを単独で計算した金額が同じ見え方になるとは限らないことです。まだ分かっていないことは反発を受けてカーソルが金額表示を戻すかどうかです。続報はまだありません。以上、今朝の7本でした。7本を貫くのは AI が作ったものに誰がどうやって印をつけ値札をつけ責任を持つのかという問いです。 EU は表示の義務、 Amazon とカーソルは費用の見え方、論文の引用とスーノの判決は出所と権利を扱っています。 AI の性能とともに表示、費用、根拠を確かめる仕組みも生活に近い課題になっています。海外テックニュース8月2日でした。ミナとミントでした。